か。力さえあれば。俺もついに友の元へ行くことになるのか。やるな。かの者の傷を癒したまえ。これまでか、スコットよ。父上、しっかりなさってください。お前にはいつも騎士道や兵法ばかりを学ばせていた。何をおっしゃるのです。あなたは孤児だった私を本当の子供。あなたは私の自慢の父上です。これ以上私に。すまぬな、スコット。私の最後のわがまま。父上。邪魔だ。父上の死を無駄にはできないんだ。こ
これで終わりにします。うわっ、スコット様、お守りできずに申し訳。かの者の傷を癒したまえ。かの者の剣となれ。かの者を守りたまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。もうダメだ。エルヴィン、邪魔者は力で排除する。これがあなたの求めた平和だというのですか。だがこの乱世では人が理解し合うまでに一体何人の命が失われる。俺は戦争の存在自体をこの世から消してしまいたいんだ。そうですか。父上。ローレン殿、ご無事ですか。ダメだ、我々が来るのが遅かったようだ。まだだ。せめて帝国の侵略をカルザスへ伝えよう。そうすればカルザスが帝国に対する反乱軍をまとめてくる。よし、わかった。みんなカルダスへ脱出しよう。何？援軍がいたのか。まあいい。そうだな。しかしこの辺りに兵を送れる者がいる。ここを落とした後にその所在を探し出して潰しておくべきだな。そうだな。放っておくと後々厄介だ。このまま何もせずに引き下がるのは性に合わん。
癒したまえ。何としてもカルザスへたどり着いてみせる。行くぞ。かの者の傷を癒したまえ。